リンク、リンク、お前めっちゃかっこよくない？リンク、なんか時の神殿の後のさ、てっぺんにさ、来てみたのよ。コログの実があんな、とりあえず。はい、とりあえず回収しといて。なんかこの絵いいな、この絵。コログを見て。ということで、あのですね、私先日イコラブの6周年ライブに行ってきましてね、これね。はい。はい、つって。え、遊んできたんじゃないんだ。遊んできたわけじゃないんだけど。行ってきました。よかったですね。ダメだ。イコラブのライブの話もしたかったんだけど、この絵が面白すぎて、もう。この絵今日サムネだな、お前ら。お前ら。ふざけてねえか、リンクの顔が超ふざけてんだけど、ふざけてるように感じるのは気のせいかな、私だけかな、まあいいや。ということで今日もゼルダやっていきたいと思います。あ、そうだよ、時の神殿のさ、なんか一番ここにさ、さっき来た時宝箱あったんだよ、ここにな。ちょっととりあえずこれだけ回収しておこう。なんかいい宝箱なんだろうな、どうせな。時の神殿の女神、あ、いねえ、こっから見れねえや。いい宝箱だろ。あ、なんだこれ、懐かしい柄の生地だって。よくわかんねえな。まあいいや。はい、ということで、今日どこ行こうかね。なんかさ、そろそろここ解放、ここのエリアを解放して攻めていこうかなと思って、なんかもうこのさ、大妖精の泉だけか、なんかここポツンとなんかマップに示されていて、なんかミッションもなんかこの辺になんかやれって言ってたやつがあったんで、確かね。なんかこれもあったよね。ヘブラに平和とかもあったし、あとなんだっけ、地上絵とかもなんかこの辺なかったっけ？あ、だこれだ。勇気の泉の女神像とかのミッションも確かここのエリアだったんで、なので今日はね、うん、ここのエリアをちょっとね、解放していきたいと思いますので、どうぞお付き合いください。耐えられない寒さになってきたって、リンクが。顔が、今顔面白かったな。とりあえず着させてやるか。リンクの顔が、リンクの顔が超寒そう。やばい、私ド S かもしれない。この顔を見てたいって思っちゃうんだよ。この顔面白いな、リンクの。やばい、ド S の私が出てしまってる。ということで、とりあえず着させるか。よし、とりあえず着させてやったからな、お前な。感謝しろよ。あ、なんだこれ。あ？あ？よくわからねえとこだな。マップ開放してねえところになんか、なんかいる。何見てんすか？なんかいます？上に。あ！なんかいますね、敵が。そういうことじゃないですかね。あの3匹の、奴らを倒せばいいってことだから、ちょっと話を聞く前にあいつら撃ち抜いてみる。とりあえず話聞いてみるか。なあ、あんたもしかして、のろしを見てきてくれたのか？実は魔物に見つかっちまってな。あ、やっぱさっきの3匹撃ち落としてくれっていうのかな。あ、なんだ、クソ、先こいつはやっつけりゃよかったから、雪原の生まれから分けてもらった物資を狙われているんだ。あんな奴ら、いつもならすぐ酔っ払ってやるんだから。今日は数が多くてな、助けるよ、思って、のろしを上げてきたんだ、せっかく来てたら悪いが。あんたじゃ、空の守りで手を貸さないよな。仲間がのろしに気づいてくれるといいんだが。あ、ミニチャレンジ。何か手は。しょうがない。しょうがない。はい、キースの目玉ですね。最強なキースの目玉。あれ、どこ行った？どこ行った？あ、いた、いた。バイバーイ。最強すぎるわ。最強すぎる、キースの目玉。あ、壊れてた。バイバーイ。そして、あ、なんかもう、杖やしかなくなっちった。ちょっと矢を補充してきてえな。王家の弓。王家の弓。まあ、ゴーレムでいっか。はい、キースの目玉。バイバーイ。
なんて簡単なチャレンジなんだ。終わったよ。あんなに高いところにいる魔物一人でつけちまうと、いい腕してるな、あんた。おかげさまで雪原の生まれたからの物資は安心で群れで村に持ち帰るぜ。何かお礼をしなくちゃいけねえな。こんな場所は俺の手持ちからにあるが、ぜひ受け取ってくれ。もうちょっと欲しいな。また魔物が来ないうちに村へ物資を届けに行くぜ。世話になったら。なんかめちゃくちゃ簡単なチャレンジだったな。まあいいや。なんかドSのリンクを見てたらなんかあいつ助けちった。あ？あれ敵か。敵はいいや。なんか祠なかった。あ、祠行ってこい、あそこの。じゃあちょっとあそこの祠行ってきます。でもやっぱここ気になっちゃうんだよな。ここ、ちょっとここ行ってくるか、先。先ちょっとここ行こう。あ、敵がいる。これってさ、これ火炎の実でこれって燃やしたりできんの？あ、燃やせねえや、やっぱ。燃やせねえ。あ、魔物の群れか。じゃあこの辺ちょっくらいやっつけてくら、適当にな。あ？ちょ待って。君らやっつける前にさ、アマニちゃん、お久しぶりです、隊長。お前応援してるだけだよな、アマニ。日の出地の方ではお世話になりましたね。お前も行けよ。なんか、ここもやっつけるんすか？なんか、あんたらがやっつける前に、リンクやっつけようと思ったんですけど、いい、あんたら頑張って。指を加えてみてしかないってのが、あの鉄球さえ排除できれば、どれ？どこに鉄球が？あれか。なんだ、リンクじゃないか。あんたとはまた会えると思ってたよ。いや、私は別にあんたとは会いたくはなかったんだけどさ。これから一丁前に砦を構えた魔物をぶちのめしに行くところだったんだけど。あの入り口は鉄球が邪魔で足止め食らっちまってね。無茶で突撃したところ、鉄球の餌食になるのは目に見えて鉄球さえ味だけ魔物だもん。あ、それさえやってくればいいよ。やってきますね、じゃあ。じゃあ、あと、じゃあ、分かったよ。アマニ、あの鉄球排除してくるから、あとは、鉄球排除したらお前らがやれよな。リンクやんないから。ひどい英雄だ。よし、じゃあ、とりあえずあれだけ排除してくるか。回収させていただきます、魔物さんたち。さようなら。敵はなくなったね。みんな今よ、生きる。そうだ、あとは頑張ってね。リンク何にもやんないから、ちょっとスクラビルドで、あの鉄球を、ちょスクラビルドで、はい。まあ、あと頑張ってって、もう、まあ、リンク何もやんないから。いや、頑張ってって、お前らな。お前らやれよ。お前らってどうにか頑張れよな。リンクやんないから、後ろがついてるから、お前らの。な。俺らの拳で。頑張れ。死んだじゃねえか。あ、なんか、レアゴブリンじゃん。レアボゴブリンじゃん、あいつ。だからさ、お前行けって、アマニ。お前ずるいんだよ。一人でそこで応援してんじゃなくてさ、なあ。お前も頑張れってな。なんでお前だけ応援してんの？お前ずるいって、一番ずるいからな、お前。結局何にもやんなくてさ、あれだろ？あの、部下の手柄は上司の手柄っつうんだよな。なんかさ、社会の言葉でよくあるよな。なんかな、部下がせっかくさ、頑張ってやったのはさ、結局それがさ、上司のさ、なんか、なんだ、出世のために使われるんだよ、部下の頑張りってのはな。あれってか、みんなどこ行ったの？あれ？みんなは？え、みんな頑張ってんの？あ、みんな頑張ってる、頑張ってんじゃん。てか、鉄球どこ行ったんだ？あれ？鉄球今、これ、スクラビルドさっきしたはずなんだけど、なんかスクラビルドしたやつがなくなっちゃった。鉄球どこ行ったん？あれ、鉄球返したかったんだけどな。まあいいや。頑張れ。応援してるから。あ、え、みんなやられてるじゃん。なんかみんな混乱、お前ら弱いな、ほんとに。お前らちょっともうちょい頑張れってもう。あ、やべ、外した。怖っ。やばい、味方まで殺した。もしかして味方まで殺しちゃったかもしれない。ああ。がリンクあんまやんないから、まあ、ちょっとだけやってあげるけど、ちょっとだけやってあげるけど、あんま手伝わないから。あ、矢がなくなってきたら、あと88本しかねえや、もうや。危なくない？お前危なくない？なんかぶん回さないよね、そういうの。そういうのぶん回さない。あ、なんか体力エッジがすげえ多いやつだ、こいつ。つえ、チューリー。結局リンクはやっちゃってんじゃないか。はい。はい。
さようなら。なんか全然大したことねえな。もう群れも余裕だわ。あ、壊れてた。僕の両手剣7か。騎士の剣。じゃ、とりあえず杖使うやつだ。これ風切り弁の風切り弦40余裕。あれ油断してるとやられんだよな、あのボゴブリンに。混乱花してあげた方が面白かったこいつら。みんな混乱してる。これがまさに高みの見物ってやつだな。みんな混乱しちゃって。ああ、やり合ってる仲間で。まあそれは親分が勝つよな、そりゃな。あ、やべ、こっち来ちゃった。いいよ、来なくて。まあいいか、混乱させるときはいいか、とりあえずな。お前、笛吹いてどうすんだ、混乱して。あ、そこに入るわけね。あ、じゃあそこも混乱。そこ混乱。はい。混乱同士。混乱し合って。はい、煙だけ。あれ、ハテナになんねえな。もういっか、爆弾でやっちゃうか。あ、燃えてるあいつ。あいつ燃えてるぞ。あいつかわいそうだな。あいつかわいそうだ。自分たちのなんか炊いた火でやられちゃってる。あとこいつだな。まあ上からなんか爆弾でやって、あや。ああ、面白い。電気の実で痺れさせてやるか。あ、外した。電気の実。痺れてる。あー面白い。やっぱせこい戦いって面白いよな。痺れてますね。はい、あと美味しいところお前らが取っていいよ。よし、よくやった。あれまだいる。あれまだいいんだ。どこいんだ。え、どこにいんの。もういなくね。あ、いた。ここか。じゃあさよなら。さよなら。さよなら。ああ、楽しかった。あ、大体その勝利だから、アマに、アマにお前何もやってねえだろって。全員一旦集合だ。怪我人の手を取る。お前、ずるいな、本当に。落ち着き次第集まって次の戦略塗るよ。リグ、あとにも俺がしたい。ちょっとだけ付き合ってもらえるかい。いや。せこい人にはちょっと付き合い、せこい人ってリンクはせこい人って言っちゃいけないかもしれないけど、今の戦いで十分せこかったやつが。まったくあんたには踊らせてばかりだよ。ほんとこれは天才ってやつなのかね。まあな。今回の俺だよ。銀ルピー、100ルピー。あざーす。あ、100ルピーはちょっと嬉しいね。さっきなんか助けたやつは50ルピーしかくれなかったけど、お前100ルピーくれんな。ちょっとそれありがたい。あたいたちは次の戦いに備えて少し体を休めることで、赤い月。どんな今物を倒しても、あれのせいであっという間に振り出しに戻っちまう。適度に休息取っていかないと、あたいたちは倒れてしまった。元も子もないしさ。頑張りすぎや体良くない。あんたもあんまり気を張りやすぎない。勇敢な器物に、メガメハリアの孫。エムラに部屋。あ、終わったな。なんかこうミッションクリアしたわ。なんかあんのかな、この辺は。とりあえずいろいろ回収して、黒ボコボリの角、27か。まあ、強えな。やっぱ強えんだな。なんか、もう、グリオークが別にわざわざグリオークを戦って素材を回収しなくてもいいと思い始めた。もうこの辺ので全然。いや、とりあえず回収していきますね、この辺のもの。お、バールか、いらん。あ、これ強いやつじゃん。白銀ボコブリの角。31ぐらいあるやつね、素材がね。強。弱そう、雪玉両手剣。トゲハンマー、まあいいか。まあ、とりあえずこれと、変えとくか。弱っ。でも面白そうだから取っとこう。9の雪玉。これないこれ。え、あ、31か。まあまあ、そこそこ強えのか。じゃあとりあえずさっき手に入れた、まあこれいらねえか。雪玉いらねえ。やっぱ。これは？あ、木の矢ね。そういや、木の矢もなくなってきたんだよな。怖くね？はいはいはい。
じゃあとりあえずあとはこの辺を壊してさよならしましょうか。オッケー、帰るか。こんな感じかな。じゃあ帰りまーす。楽しかったあれ馬宿があんじゃん。あ、じゃあ次回馬宿か、とりあえず。次回馬宿と、あ、かわいい犬がいんな。この馬宿と、あとは、まあ、祠行くって感じかな、次回な。っていうところで考え、あ、なんか、楽団がいる。あ、ここであれか。泉のなんか妖精がいるから、多分こいつらと一緒にまた行くんだな、そこにな。っていうところで、まあ、この馬宿関連のね、話を次回以降見ていきたいと思いますので、またよろしくお願いいたします。では、今回以上になります。ご視聴ありがとうございました。ゼルダが2年計画ですよ、私は。バイバーイ